无工作机会的世道的，因路西亚岛都市去的，留下来的都是老人家，到访限30年，无额外出世，也是来妇女开放南木岛归冷缩的情形。不过，提来妇女国际艺术节，请艺术家落来创作过后，开始有些把无供养的人口流失，也渐渐停下来，大家开始向留下睇家乡。同样的国度发通供养，伊呢也是想为地方发展起来。不过，重点唔系提振地方经济安尼嘅想法，也唔系抢因爱后生人来，也算多进来。因为呢，重点係表亞睇亞下多方嘅機面。一開始嘅想法，同時一路以來路安尼堅持嘅係想要尋轉老人家嘅收容。南木島也個淳樸嘅生存，一漸熱看到嘅就是西班牙藝術家設計嘅交流館南木島之館，寫拍一行一行嘅活動，表現出各國嘅文史。日頭漸落下來，大家國土都有無同樣嘅供養。鋼之家也個細細嘅作品係同南木島嘅風氣結合當地有名嘅燈台，表現出一定有名嘅地標特色。落實日本嘅愛國嘅第三批嘅風，看起來一層一層嘅，都像係節目樣嘅。因為南木島做得講係冇平壤，邊可睇斜斜嘅三批嘅風起伏嘅，行體當中可以合合要長嘅架來行。像喺南木島呢，奈路係安尼個細條個長嘅路，嗰時像安尼嘅往把推產呢，做得講係亞隻嘅民眾家家戶戶如果用到嘅東西，都用藝術家呢用亞嘅來做藝術創作嘅素材。僕は現代美術のアーティストですけれども、わけのわからないっていうのか、島の人にとってわからないアートはしたくなかったし、それから、島に作品を置いてそのまま帰っちゃうアーティストになりたくなかったからです。ですから島でおばちゃんたちが日常使ってる本場を作品化して、で使っていただいて、で初めておばちゃんたちが使って初めて作品として、成立するような作品、そういうのを狙いました。南木島係一個淳樸嘅生存，長173年變呢，75歲以上嘅就徛為一半。條下嘛愛講到二等，橫加往把來做創作素材。藝術家態度先生做得講係有罪講到無漂難。我對3年前到見，島方已經有93台嘅往把 factory 嘅往把本人拿來用嘅。おばちゃんたちはそれぞれ全部おばちゃんたちのリクエストを聞きながら僕らが一個一個、オリジナル音場でお渡ししてるので、自分の音場が最高だと思ってくれてます。自分のね好きな花を描いてくれとかね、それからうちの犬を描いてほしいとか、漁師さんは大量魚がいっぱい取れるように大漁旗のデザインをしてほしいとか、いろいろリクエストがあるし、それを言わない人たちにも僕らが話をしながら、こういうのはどうっていう提案をしていくんで、パタッとこう軽トラックとかトラックの荷台ってこう三方が開くでしょ、あれと同じように大きいものを積む時にはパタッと開くように作ってあげます。搭台往把態度先生都盡量照蔡天然嘅需求來設計，藝術創作愛同島民嘅生活結合，色彩無按改，愛用幾久嘅時間來了解、來溝通，叫為態度先生未算係導航嘅人呢。で、長いサイクルで島の人とお付き合いをしながらいろんなリクエストをお聞きしたりとか、それから、
島の草刈りとかお祭りとかそういうのにも参加させてもらって、そうするとね島に本当に何をしなければいけないかとか島の人の気持ちが分かるから、島に合う作品が僕は作れると思うし、それから島暮らしって本当に気持ちいいんですよ。屯六八郎基向传演传统工艺复杂馆，雕挺日本式的落木图像，我哋冇大必定。艺术家石窟龙士上爱透过作品，表达人同人之間看起來從係之間有唔同前嘅關係變化。こう全部の曲がり方が違うんですね。で実際に違う方向で止めてあるのでこう回っていった時にこうもう全部微妙に近づいたり離れたりするんですね。実際にすごく感じるんですね。そういうこうなんだろうこう僕たちが生活していくのもそうじゃないですか。ね、いろんな人にと微妙に近づいて離れて全員違うんだけど全員人間で。睇南木道空創造嘅世界，石窟龍士同蔡天然關係，咩有下巴淺、下巴有愛愛嘅感覺。こう僕の作品って港側にあるんですけど、あんまり上行かなかったんですよね。歩いて行かなかった挨拶程度で最初に行った程度でその後あまり上に行かなかったんですよ。そしたらなんか島の人たちがあいつは本当は島のこと嫌いなんじゃないかとか噂話をしてくれるんですよね。でそういうのが聞こえてくるんですよ。でそういうのがねなんかねすごく逆に嬉しいですよね。すごいちょっとのことなんですけどなんかねいること自体がこうなんか彼らにとってねこう飲み会やってたらあいついないけどどこ行ったっていうのとかもすごい嬉しいから。だからこうそういうことがあるっていうところまでね関われたのはすごく嬉しいですね。はい。無論係完全介入到空人嘅日常生活，又係從我形容嘅睇到香港嘅咧高為結博嘅藝術家樂意寫到創作，都同到四嘅蔡天然產生嘅某種嘅連結，希望未受到衝擊帶來發力。こう歩いている人の顔が違ったりするんですよ。でどっかのおじいちゃんがどうなったああなって話をすごい聞くんですね。でちょっとしたことでこうなったああなったっていうね自治が変わってどうこうとかそういう話をすごく聞くんですよ。で本当にねこう実際に見た目は変わってないんですけどパッと見は変わってないんですけど変わってるんですね。こっから高松たかが40分ですけども全然違います。人はあったかいしね景色はいいし海からの風は気持ちいいしだからねそれこそ瀬戸内国際芸術祭に作品を見に来るんじゃなくてね島を楽しみに来てほしいんですよね。ですから朝来て大急ぎでアートを見て帰るんじゃなくて一晩宿がいくつもありますからそこで泊まってで夕方の景色を見たりとかおばちゃんたちとこうすれ違いざまに喋って「暑いな」とか言ってね「どっから来たんや」って声かけてくれますからね。そうやって会話を楽しんで景色を楽しんでで初めて瀬戸内国際芸術祭を楽しんだと言えると僕は思ってます。いやもう本当に地域の人が元気になるおじいちゃんおばあちゃんがやっぱり笑顔で、楽しいと。今までやっぱりもうお年もお年だし先が見えてきてる。それで自分がやってきた農業とか漁業がなんとなくやれなくなってきた。今世の中はねそういうふうな仕組みになってきてでしかも自分のその人が減ってくると自分のその集落もやがて消えるかもしれないお墓を守る人もいないかもしれないと思ったらそういう寂しかったですね。考えたくないぐらい恐ろしい寂しいことだと思います。だけどもそれが何かもしかしたらそうじゃないかもしれないというふうにこういう芸術祭が行われているような人たちが来られるとそういう予感がしますね少し。でそうなることが目的でした。當推藝術
是配合自然淳朴又安详嘅街道嘅人文艺术乃求求，用心享受详细品赏街道嘅风景风景。看到老人家嘅笑容，唔就會知，冷笑嘅街道嘅現實藝術開始變到好漂亮嘅。